おはようございます。ゾンビザ娘です。今回ですね、5月1日より開催されております、今フェスガチャについてですね、新キャラが追加されましたので、性能を紹介していきたいと思います。で、またね、アルティメットバトルとか、生放送関係のね、動画については別で、ね、撮らせていただきたいと思いますんで、そちらもね、よろしくお願いいたします。それでは、本題に行きたいと思います。で、今回追加されたのはこちらのね、5体が、ガチャ券としてね、登場しております。で、まあ、イベントのね、リニューアルということで、配布アシストかな。まあ、新規の配布アシストを含めると、まあ、6体かな。が、まあね、今回ね、追加されます。で、この動画ではね、まあ、ガチャ券だけね、紹介していきたいと思いますんで、ね、よろしくお願いいたします。まあね、今回ドルフェスね、まあ、予想してなかったわけではないけど、結構びっくりしましたよね。なんかね、5月、6月でね、なんかその、復刻、関係かなーみたいなところで、あれ新規のイベントやらないの、なんかね、新しいキャラ作らないんだ、へーぐらいの感じで、まあ作ってもなんか一体混ぜてくるんかな、へーぐらいの感じで思ってたんですけど、いや待てよ、でも20周年記念をあの運営の人たちが何も絡めてこない、そんなわけないだろうっていうので、ね、まあなんだろうな、4月とかのね、まあ、性能紹介動画とかでコメント欄で、ね、なんかフェス来ますかみたいなね、なんか、いや、まあ、あってもおかしくないんじゃないですかみたいなこう感じでね、まあ、ね、適当な開始してたんですけど、実現しましたね。で、多分6月はね、復刻コラボだと思うんですよね。なんか前後半シナリオとか、ね。で、なんか、その、なんだろうな、普通のシナリオイベントとまあなんか色も違ったんで、多分あれこのスバか魔法かなのか、なんかはたまた何なんだろう、他に前後半あったイベントなんかあったかな、ハガレンとかね、なんかその辺来るんじゃないかなと。うん、でまあそっちはね、なんか新規一体闇鍋ガチャみたいな感じでね、よく出てくるんですけども、今回はもうがっつり新規5体ですね、出てきたんで、おお、ちょっと待てよっていう。ねえ、4月フェスあってね、まあまあね、なんかこれまでずっと強いキャラ実装されてきておりますんでね、まあなかなか皆さんね、きついんじゃないかなと思います。でこれからね、またさらにね、7月で5周年迎えるんで、そこでね、またね、前後半フェスあるんで、で6月も多分コラボあるんで、休む期間ないっすね。なんでこの辺しっかりね、ね、キャラ取捨選択していただいてですね、まあ来たるべくね、まあ7月が本命だと思いますんでね、備えていきましょう。それではね、ちょっと長くなりましたけど、紹介していきたいと思います。で、今回ですね、まあ、期間限定が3体と、フェスキャラですね、まあ、2体というね、5体ピックアップになっております。まずはね、期間限定キャラからですね、紹介していきたいと思います。まずは、こちらですね、グリムディーバ、13ですですね。赤の上位属性のバトルキャラとなっております。攻撃タイプは物理攻撃タイプで、攻撃方向は左右のね、2方向になってます。ステータスね、見ていきましょう。HP が18,643 ですね。で、キヨ高いですね。4628。そして、仏効がですね、めちゃくちゃ高いですね。まあ、16830というところで、まあ、これ見る限り、すごいね、強そうなアタッカーに見えますね。スキルね、見ていきましょう。ディスターブサインですね。攻撃範囲内の敵に赤属性耐性ダウン症を2ターン付与し、注意力の物理攻撃をし、クリティカル回避率ダウン、クリティカル回避率ダウン中を2ターン付与するということで、まあ先にね、耐性ダウン入れて殴れるのは強いかな。しかも、勝利力とかじゃなくて注意力っていうところはポイント高いかな。だから殴った後に回避率が入るんで、まあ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 、ここはおまけかなっていう感じですかね。はい。で、まあこの必殺技と、まあステータスから、ね、まあ大体お察しかとは思うんですけど、まあ13ですね。まあなんか結構 PVP 寄りのね、性能することが多いですね。こちらですね。テラーオブデスです。タワーオブテラーみたいな感じなの。なんだろう。敵全体スキル必殺技耐性ダウン症と強化妨害と弱体化解除妨害ですね。これを2ターン付与してダメージを無効にする特殊状態を無視して特大威力の、物理攻撃をするということでね。
これクラスバトルめちゃくちゃ強そうですね。うん、で赤上位なんで別に対戦とか決戦とかでも、まあ、このね13デス使ってねなんか攻めたりするのって割とありなのかなと思いますね。まあ強化妨害ね、まあこれドルオーティとドルオーティみたいにさあの HP 回復妨害とかだったらいいんだけどね。うん、まあさすがにそれはないか、不屈殺せるんでね、そしたらね、そしたらめっちゃ強いかなと思ったんですけど。うん、まあ、なんでこの13デス引く人は、まあ PVP か、もしくはね、まあダブルボスとかで、まあネーチンとかがこういう敵全体にね、なんだ、耐性ダウンかな、赤耐性ダウンとかなんか付与してから殴れるとか、ね、敵全体系のやつ持ってるんですけど、あとあれ誰だっけな、カンナちゃんどうだったかな、あんま覚えてないんだけど。ね、デバフ入れて後で、ね、まあ、物理系のアタッカー、ね、真ん中誰か置いて、ミコトとか、誰だろう。ハの字のアタッカーっていないの？三方向のなんか強いアタッカーっていないけど、まあ攻撃方向を増やすのかなんなりして、まあ二人で必殺打つとかね、まあそれでね、伸ばしていけると思いますんで、まあ先制やる人、まあダブルとかではね、全然使えますんでね、引いてもいいと思います。で、潜在見ていきましょう。術式解析中、プラス、こう、ぶっこ工場ですね。そして左右方向攻撃強化、仏防工場、小、器用工場ですね。うん、うん。まあ普通にね、まあクラスバトルでは強いんじゃないかなっていうような、とあとダブルで使えるかな。そんな感じです。ざっくり。で、続いてですね、シティマカーブルですね、紹介していきたいと思います。これ、リザレクションスター。リザレクションスター。こちらですね、緑属性のバトルキャラになっております。攻撃タイプは物理攻撃タイプで、攻撃方向は正面と左の2方向になってます。ステータスね、見ていきましょう。 HP めっちゃ高いね、22370、そして器用が2718と、そして物理のステータスがまあ両方ね1万超えで、仏攻は13700ぐらいですかね。まあ、ただなんかこれ見た感じで、まあ防御とか HP 高いんでサポート寄りなんじゃないかなと個人的に思いますね。さあどうでしょう、スキルね。リフレインボーカルですね。リフレイン。最近なんかギアスのさ、生放、なんだろう、プレミア公開とかやってるリフレインって聞くとあれ思い出すんだよ。ね、自身2回分の腹痛中と、これ強いね。強化解除耐性を2ターン付与して、緑系属性の味方全体に、ぶっこアップと、SP 獲得量アップ特大を一旦増やす。これ、軍派、大丈夫か？おい、軍派、大丈夫か？お前のアイデンティティ持ってかれてないか大丈夫か？あれ、仏防アップ中とかだっけ？なんか他にもう一個あるけど、これ、不屈と強化解除体制一緒じゃん。その後、味方全体にバフ負けるんだぜ。しかも SP 特大もあるんだぜ。やばいじゃん、グーハー。お前フェスだよ。お前は一応フェスだよ。はい。まあ、あっちは必殺技も強いんでね。はい。で、続いて、まあ、こう必殺技もね、なかなか悩ましいところなんですけど、これ強いかどうかっていうのがね、まあ、読めないけど、書いてあることは強い。ね。攻撃範囲内の敵に仏防ダウン台とクリティカル防御ダウン中を2ターン付与して、緑系属性の、味方全体に1回分の腹痛と必殺技威力アップ中とクリティカル発生率アップ台を2ターン付与するということで、これさ、バドとどっちが強いんだろうね。あれはデバフと対なんかスキル、あれもクリ防御とかだっけ。あれバフなんだよね。こっちクリティカル威力アップなんだよね。あ、違うな、クリボーダウン中と、まあ、この腹痛がちょっとあれかなとは思うんですけど、ね、必殺技威力アップ中とか、クリ発生も つくんで、なんか、バドとかと組み合わせてさ、いや、ちょっと過剰かな。3必殺過剰か。なんか、緑超強い物理アタッカー出てきたら、なんかフェスバドみたいな感じでさ、なんか一発、違うな、キサラみたいな感じで一発2000万とか出ないかな。ねえ、これでゴリゴリに盛りまくってね。で、バド持っ
ってない人とかはこのねシティマカーブルめちゃくちゃいいかもしれないですね、うん、ただちょっとバフが弱くなるんでどうだろうな。いや2キルとかだったらもうめっちゃ強いけどさね、2キル4必殺とかだったら間違いなく入るけどクソオーバーキルよね。まああとはレイドやりたい人とかはこれ持っとくといいんじゃないかなと思います。はい。であとこれさスキルがさやっぱ PVP でも使えるんで、まあ、なかなかに優秀かなと思いますね。ただ必殺技は PVP にはまあ不屈はあるけどね。ただこれ緑系属性系の味方全体なんで、まあ、クラスバトルとかでは面白いかなと思いますけどね。なんか強化解除耐性なんかつけれるといいですね別でね。はい。で潜在見ていきましょう。 HP 向上中と SP 獲得量向上、小物防向上、物庫向上ですね。いやここまでね、まあ PVP 向けとはいえ強いっすね。はい。そして、アイテムですね。キヌハタサイヤイですね。赤の上位属性のアシスキャラに、ね、なっております。ステータスね見ていきましょう。 HP16000、 気温が3800、そして、物理ですね11826ですね。まあなかなかこうね物理系のアタッカーと相性いいかなと思いますね。で物理系のアタッカーってさ上位属性結構少ないからね。アクセラさんとかね、あのオルソラさんとかフェスゲンのね、なんか割と強いキャラとかってその古いんで赤はね、まあなんでこれすごくいいんじゃないかなと思います。でねこのスキルねめっちゃ強いね。オフェンシブコードですね。行動開始した時に赤系属性系の味方全体に SP 獲得量アップ台を一旦付与して、赤系と緑系属性の味方敵全体に赤系耐性ダウン症と物防ダウン症とクリティカル防御ダウン症を2ターン付与する2回のみということで、これさなんだろう、妹ちゃんかな、あの黄色のねクリスマスかなんか出てきたあれもね、こう重ね書きできるんで、レードとか、あとは組織戦線とかでも十分強いよね、これね。SP 獲得量アップ台とかあるしね、3必殺回せるし、で、デバフ入るし、めちゃくちゃ強そうっすね。うん。これ、クリ発生とかね、どうするかなんだけどな。アクセラさんとエイドばっか最近使ってるけどね。で、もう一枠。まあなんかいろいろサテンさん使ったりとかね、黄色のサテンさん使ったりとかしてるけど、うん、いやでもやっぱこれ強いよ。これはね普通になんだろう、あれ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 、これレードでも使えるし組織戦線でも全然使えると思うんで、キヌハタ取った方がいいですね。期間限定なんでね、まあ素体だけで、ね、さっきの3体は OK ですけど、まあ、交換悩んだら絹畑持っといていいんじゃないかなと思いますね。アシストなんで、うん、まあただ赤特化か、うん、いやでも赤のさ戦線強いからな。潜在見ていきましょう。 SP 獲得量向上が2つついてますね。そして集中力気温向上、物防向上、物庫向上。いやー SP 獲得量2つついててさ、集中までついてるってなるとさ、なんかめちゃくちゃいいよね、やっぱりね。いやさ、一回さ、ドルムギノとかさ、アイドルミサキチのさ、ね、ドルセラさんの時のフェスでさ、こう、後ろでさ、ね、こう、アイテムムギノの後ろにさ、こう、キヌハタちゃんとさ、フレンダー映ってたけどさ、それがようやく追加されてさ、すごく嬉しいよね。しかも、強えな。はい。キヌハタちゃんはこれは珍しく強いんで、引きです。珍しいよね、キヌハタで強いってね。うん。なんか一瞬使うけどすぐ消えるんだよな。はい、続いてね、ミサキチね、紹介していきたいと思います。ここからね、フェスゲンですね。で、こちらはですね、黄色の上位属性のバトルキャラとなっております。蜂蜜色のアイドル。可愛らしい名前やね。性能はどうだろうね。で、攻撃タイプは異能攻撃タイプで、攻撃方向は3方向ですね。
で、ステータスね、見ていきましょう。HP19512、そして器用が3673ですね。そして移行めっちゃくちゃ高いですね。16331。はい。これ普通にさ、PVP の攻めとかでもさ、置いときたいよね。かなりステータス高いですね。で、続いてね、スキル見ていきましょう。アイドルスターですね。味方全体の弱体回復状態をすべて回復し、HP 中回復して、黄色属性系の味方全体に移行アップ中とスキル威力アップ中と、弱体化解除耐性を3ターン付与するです。長いね、結構ね。バフにでもできるし、解除できるし、なんかレイドとかでもワンチャン使えないかな、これね。弱体化とか移行アップ中。ねえ。なんか厄介系の敵にさ、所定殺しみたいにされた時に裏から出して回復するとかね。とかスキル打って、バフ盛り返して殴り返すっていう。うん。向こうのアシストとかでさ、速攻でバフ入れられる時とかは、すごくいいかなと思いますね。はい。で、続いて必殺技。ね、女王のキラーチューン。キラーチューン。ミサキチって歌うまいのかな？運動音痴なのはわかるけど、歌は歌えるのかな？解釈一致みんな大丈夫？歌がうまい食法ミサキってどう？それ言うとこの前もアイドル出てたもんな。どうなの？口パクなんかな？ちゃんと歌ってんのかな？攻撃範囲内の敵に、黄色系耐性ダウン中央にターン付与して、対象の HP が多いほど威力が上昇する特大威力の異能攻撃をして、黄色属性の味方全体に必殺技威力アップ中とクリティカル威力アップ中を、2ターン付与するということで、まあこれもね、なんか必殺技強そうなんだけど、って感じで、超特大だったら良かったなっていうのと、まあね、この HP が増えるほどっていうやつはね、あの戦線とかのね、後半ダメージ下がらないんですごくいいんですよね。はい。ただここもとても大きくとかさ、あのね、倍率がもらえてないのは悲しいなっていうところなんですね。まあとはいえです、その後書いてあるところが、このさ、必殺技威力アップ中とかさね、クリティカル威力アップ中を2ターン付与するなんで、これどっちかというとあれなんだよな、ミリアサのね、巫女みたいな感じで使われるのかなと思ってますね。うん。三必殺とかでね。これと組み合わせるのって誰なんだろうな。あの、ドレスの巫女か、ドレスあれ、サンタかな。クリスマスのさ、巫女とどっちが早いかな、打つのね。で、あと、ラスオーダーとか、使って、てるけど、相方誰にしてたっけな。で、なんか SP 回すためにさ、なんかね、正月みつことかなんか使ってた記憶もあるから、なんかアシスト次第でなんとかなるんじゃないかな。ね、なんか SP が取れればっていうところよね。いやー、ここ SP プラス何十とかあったら嬉しかったね。いや、本当になんかあの、ね、異能版のバドなんか出ないかな。ミコバド出ないかな。いやー、このミサキチすぐは使わんかな。どうだろう。他のキャラが強すぎるからな、黄色ね。ちょっとアタッカーっていう使い方はできんけど、この必殺技威力アップ中とかね、この辺をうまく使って、先打ちさせて、あの、ミコトとかの火力が伸びるんだったら、ね、まあ、2必殺でもいいのかなって、わざわざ3必殺しなくてもね。うん。なんか強いスキルいたかな？黄色でスキルで、なんかバフ強いやついたっけ？なんか今んとこいなさそうだね。なんで直近なんか使えるかって言われたら、なんか微妙っすねっていう感じなんですけど、まあスキルはね、まあもちろん PVP 裏から出したりするときに、ね、弱体化回復とかできるんで、まあ十分強いかなと
思います。まああと攻めとかでもさ、やっぱアシストからデバフ食らったりするんで、それをね一回こう解除してからバフ持って殴り返すっていうのはね全然使えると思うんでね。これさ、メイドの岬地自分ねよく使ってるんですけど、まあそこの代用にもなるしね、まあ全然いいんじゃないでしょうかね。黄色の異能法ですかね、まあそこでも使えると思いますんで、ぜひぜひねゲットしてみてください。でまあ岬地の本体はねどっちかというとこっちかなっていう感じですね。まあ潜在2個付きっていうね、異能潜在2個付きっていうところで、まあアタッカーとしてのまあ使い道あんまりねなさそうなんで、まあ PVP はねあるかもしれないですけど、まあステータスそんないらないと思うんでまああればいいけどね。まあ使い方としてはやっぱこっちかね、必殺技威力アップ中とかクリー威力アップ中を盛るとかね、レードとかでねまあそっちをメインにすると思うんで、まあできれば突したいですけど、まあ潜在がねそんなあのなんだろう、こう火力にね追従するようなやつじゃないんで、まあそこはね星4とか星5で妥協してもいいのかなって個人的に思います。はい、そして最後ようやく最後ですね、今回フェスゲン最後紹介するのはなんとあの方ですね、遠いアシスト来い、早くアシスト出てこい、麦の、あ、痛い痛い痛い、フレンだね。はいで今回ね最後紹介するのはね、フレンダセーベルンですね。黄色属性のアシストキャラになっております。このフレンダ可愛いよねまあフレンダはねマジで声優が好きだからなはい、で HP が 15,800 だな、そして器用が 3,800、 そしてまあ物理の両方ね攻撃力高いんですけども、まあ異能寄りのねステータスにしております。でまあフェスゲンなんでね、アシストの、スキルですね2つございます。まず1つ目ですね、デトネートハーモニクスですね。行動開始した時にイコアップ台とクリティカル発生率アップ中を一旦付与し、ペアキャラにですね、そして、黄色属性の味方全体にクリティカル威力アップ中と必殺技威力アップ賞を二旦付与するということで、これさめっちゃ強いよねこれさ水着岬地の代用とかじゃないけどありだよね。これさイコアップ台とかは、まあ、毎ターンでまあその自キャラにしかつかないんですけど、このさ必殺技威力アップ中とかこうクリティカル威力アップをね、まあ、味方にも負けるんで、うん、これすごくレードとか戦線で強いかなと。その3必殺全員殴るやつか2人殴るやつかね、まあ1人にこう全部盛るやつだったらまああのね水着の岬地使えばいいと思うんですけど、1人がサポートで2人ね殴りとかだったらまあワンチャンこっちの方が伸びたりするんでね、うんまあ非常にいいかなと思います。こう2ターン2回で重なるんでね。そしてねこうスキルにもね面白いね、こう爆発的演出装置ですね。敵行動終了時にペアキャラを含むいずれかの HP が半分以下の時、味方全体の弱体化状態を全て回復して必殺技威力アップ中とスキル威力アップ中とクリティカル威力アップ中を3ターン付与する2回の目。これねレイドでねなんかロマン感じますねこっちはね色関係ないよ、うん、まあまあもちろんスキル1があるんでまあ黄色のレイドの時にね使うのがいいと思うんですけど、いやこれさなんだろう、こうハガレンの神やんとさ使い方ちょっと似てるけどさ、ちょっとバフのさ盛り方の方向性がさ、こうスキル、まあスキルも盛れるんだけど、これ必殺技威力アップ中がさ盛れるんだぜっていうバフ中バフとかパネル踏めばいいじゃんだからねなんかロマンあるなと思って、あのクソみたいな運ゲーになるかもしんないけど、なんかすごい上限伸ばしていけそうだなというあの期待を持ってます。また最近ねあの火力結構ねすごいんでね、敵の
まあ、耐えられるかどうかっていう、その耐えることに対して、まあ、なんか余計なデバフ積んでダメージが下がるぐらいだったらやらない方がいいんですけどね、これねすごい HP 回復とかしないしね、すごいレイドで使ってみたいなと思ってます。まあ、ただパッと見で言うと PVP 向きではないなっていうのはありますね。なんで、まあ、レイドとか組織戦線ですね、やられる方ですかね、まあ、その辺はあのしっかりね、とつって使っていきましょうっていうところですかね。はい。で、潜在見ていきましょう。移行工場中と集中工場小、そして移防工場、器用工場ですね。はい。で、まあ、ここまでね、ちょっと5体ですね、長々と紹介してきましたが、皆様ね、いかがでしたでしょうか。でね、今回ね、まあ、全員ね、強いんですけど、まあ、期間限定キャラは、まあ、とつらなくていいんで、まあ、どちらかというと、とつりたいの、どっちなんだろうな。ミサキチなんかな、一応、バトルなんでね。まあ、フレンダも、汎用性はあるからな。いや、今回ね、すげえ悩ましいんですよね。まあ、この3体、まあ、1体取れればいいじゃん。で、フェスを、なんか6まで取っとる必要があるのかって言われると、難しいよね。難しいよね。フレンダな、自バフもあるんで、フレンダ自バフあったよね。こっから性能見れるんだっけ。あ、見れた見れた。あ、これでやればよかった。だこれペアキャラに1個アップ大とかさ、クリティカル発生率アップ中があるんで、こうフレンダとつっときたよね。これフレンダーさ、貫突したいなと個人的には思ってますね。で、他は、ミサキチに関しては最悪読んでいいかなと思ってるんで。うん。フレンダーいっぱい引きたいな。で、シティマカーブルも、ちょっと戦線やろうとするんなら、やっぱ欲しいですね。ちょっとこの3、ちょっと13ですだけ、そう、使い方がね、やっぱ PVP 特化してるんで。まあ、あとダブルボスかな。だここはちょっと割り切って自分はこいつ捨てれるかなと思ってるんですけど、まあ、なかなかね、こう、弱いっていうのがいないんで厳しいっすね。こいつ PVP 強いもんね、ここだけでね。で、ここのね、なんかね、必殺技が捨てきれないんだよな、ちょっと。あの、わかります？このバド緑のさ、どっちがいいんだろうな。これこれこれ必殺技耐性ダウンと仏棒ダウン、仏棒ダウン中か。あー、こっち SP 取れんのか。あー、まあ3必殺回すんだったらこっちの方がいいのかなね。なんかこれとさ、必殺技威力アップ値どっちが強いんだろうね。あ、必殺技アップ値乗ってるわ。で、仏光大クリボーダウンの方がでも強いよね。だ、 SP が取れないのか。あー、そこは差別化されてるな。でもあのバド使えば3必殺回せそうだよね。だからなんか緑物理でなんかこうパンチのあるさ、ほんとキサラみたいなキャラ来たらさ、2人同時使えそうだよね。いや、今のバド見てどう、これちょっと腹痛いらんか、なんかバフ欲しいよね。いやー、なんかここえ、クリカゴなんか入れてるっけ。なんか集中とかだけでやってる気もするけど。たまんねえ。なんかバフで強いアシスト出れば使えそうっちゃ使えそうだっけ。やっぱ SP だよね、問題ね。いやー、マーブルもち
と現環境ではすぐ使わんかもしんないな。どうだろう。いやでもデバフ強いからな、硬い敵にはめっちゃ刺さるんよな。バフよりね、デバフの方が悩ましいな。なんか使い分けたりすんのかな。いや全然わかんない全然わかんない。クリティカル出やすいからそこはいいと思う。まあ3軍とかでね全然使えると思うんでね。まあまあまあ物理緑強いんでまあ戦線補助でも使えるんで、まあ引いてもいいかな。はいいや今回ね捨てるキャラがいませんいません。で個人的に捨てるとしたら13ですかなと思うんですけど、 PVP やる人は捨てられないですねこれね。はい、というようなね、ちょっと個人的にはフレンダーを貫突させるのがまあ目標ですかね。であと三崎地がまあ5ぐらいになってればいいかなっていうぐらいの感じで引いていきたいと思います。で絹畑、そして、マーブルかな。これはこの4体は引きに行きます。素体は絶対で、フレンダーはまあ白かけらまあまああるんでまあ6にしたいなと思ってますね。で13ですはまあ最悪諦めるっていうような方針で、ガチャですねこれからまた挑んでいきたいと思いますんでね、皆さんもね、まあ、この動画を参考にですね、引く引かないね、決めていただけると嬉しいです。でね、ここで注意していただきたいのは、まあ、フェスだからぶっ放せっていうね、ようなね、内容でもないし、どっちかというとね、7月とか6月もね、多分コラボありそうな感じするし、ね、レイドもね、どういうキャラがね、これから実装されてくるかっていうのはね、まだ明確に見えてないので、ね、石はしっかり大切にしてね、まあ、ここでこうなんか力の入れどころをね間違えないでくださいっていうところだけね最後自分へのね、まあ、戒めとともにですねこの動画をね終わらせていただきたいと思います。この動画がね参考になりましたら高評価チャンネル登録でこの番組ね応援していただけると嬉しいですそれではねまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴いただきありがとうございました。